ご視聴ありがとうございます。車屋デイリーライフチャンネルです。今回のエンジンはフルタービン仕様のエンジンみたいで、ボートも削ってありましたね。で、これからバラしていきたいと思います。ちょっと手袋忘れたんで手袋してきました。でフロントカバーの中はこんな感じで切れ目ですね。でここのネジの方が純正品じゃないですね。まあ、なんでこれが使われてるのかはちょっとわかんないですね。でオイルポンプの方が多分アイマークがひっくり返しについてましたね。裏表が、ここに点が打ってあるんですけど、まあ、ちょっと見えないんですけど、この辺とこの辺にぼっちが打ってあるんですよね。それが今見てる感じ、そうですね、上側っていう感じですね。これがひっくり返しについてたっぽいですね。でこっち側は、こっち側は純正ですね。フロント側だけ違うのが出てきましたね。なんかやけに硬いですね。でこれで抜けました。ああ、シール剤が塗ってありますね。オーリングだけでシール剤はいらないんで、塗ってあると抜けづらくなります。
ここシールワッシャーが入ってないですね。こっちは逆にシールワッシャー入ってますね。ちょっとなんでだかわかんないですけど、めっちゃ硬かったですね。全然抜けないです。普通だったらもう2箇所ぐらい叩けばスポッて抜けるんですけど、これでやっと外れました。で、なんかラウンド加工の入ってる、純正ラウンド加工の入ってるローター使ってるんですけど、なんかこのラウンド加工が入ってるような、これが純正のラウンド加工ですね。で、ここの部分にラウンドが入ってるんですかね。で、リアのアペックスシールが割れてましたね。ただ通常エンジンブローとかで割れる場所じゃないので、何か吸い込んで割れた可能性が高いですね。ただローターハウジングに傷もついてなかったんで、これ他2本ですね。こっちは大丈夫ですね。なんか当たってるぽいですね。ラウンド加工じゃなくて、さっきのはローターがブレた後かもしれないですね。だいぶ傷が入っちゃってます。フロント側のアペックスをちょっと確認してみます。この辺は大丈夫ですね。拭いてみましたが、やっぱり傷が入ってますね。フロントもブレたっぽいですね。
で、ポートもなんか純正の大きさのような気がするんですけど、ちょっとこれうちの型なんですけど、そうですね、型より全然ちっちゃいですね。で、これはさっきのよりちょっと小さめの型ですね。やっぱり小さいですね、ボートの方。一応フルタービン入ってるってことだったんで、で、ポートの方は広がってないかもしれないですね。ちょっと無加工のハウジング出してきます。これ無加工のハウジングなんですけど、そうですね、ほとんど変わんないですね。段取りだけみたいですね。まあ、ちょっとタービンの方何か聞いてないんですけど、で、傷の方が分かりますかね。結構もう擦れちゃって、で、ポートの方はこんな感じですね。こっちが結構広がってるんですけど、こっちは純正のままみたいですね。で、こっちがインタメですね。これも当たっちゃってますね。で、ローターの方もこんな感じで、なんかコーナーシールが変わった形してるんで、ちょっとうちでもなんか角が落ちてるコーナーシールも初めて見ましたね。なんか意味があるんですかね。で、こっち側も当たっちゃってるみたいですね。で、ローターもこんな感じで、頭の部分が。これがさっき言ったコーナーシールですね。なんか角が削れてるんですけど、削れちゃったのか元からこういうのかちょっとわかんないんですけど、初めて見ますね。ここはそんなでもないですけど、リアのハウジングも擦っちゃってますね、当たって。で、こっちはバッチリ当たってますね。まあ、ここはちょっと警備かなっていう感じですけど、で、これフロントのローターの方ですね。で、もうここに傷が入っちゃってるんですよね。だからもう何か吸い込んで引っかいた感じですね。まあ、ここにも入ってますね。まあ、反対側が、こっちがリアですね。で、これはもう見るからに当たっちゃってますね。こっちの方もこんな感じで当たっちゃってますね、ハウジングに。なんで、サイドハウジング全部、ローター、まあ、ローターハウジングもちょっとこのまま使うのは厳しいっていう感じなんで、ほぼほぼ壁線以外全滅ですかね。
こちらがローターハウジングですね。まあ、傷はないんですけど、この状態のエンジンのローターハウジングを使いますのはちょっと怖いので、これも新品使った方がいいかなと思うんですよね。まあ、以上、今回のエンジンはこんな感じになります。ご視聴ありがとうございました。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。コメントよろしくね。